はい、カンチャンネルです。今日はですね、ロンドンでの理想的な一日の過ごし方を撮っていきたいと思います。まずはですね、朝ごはんで、こちらザ・リーゼンシーカフェというところなんですけども、イギリスの典型的なブレックファースト、イングリッシュブレックファーストのお店です。今10時半なんですけど、見てください、めちゃくちゃ超行列、どんどん人がやってくるということで、期待大。1946年創業ということで、すごい老舗ですね、歴史が深い、中もすごい人です。ちょっと店自体が小さいっていうのもあるね。はい、イングリッシュブレイクファースト来ました。美味しそう。これはね、ビーンでエッグ、ツーベーコンで、これソーセージ、トースト2枚ついてます。ではいただきます。どうやって食べればいいんだこれ。お豆、おいしい、優しい味です。なんかハーブが入ってるのかな、おいしいです。やばい、この熱々のトーストにバターが乗ってたんですけど、もうすでにデロデロに溶けてる。ほら、これをここにのっけてます。あのジブリ飯みたいな感じ。ハムエッグにして食べる。イングリッシュブレックファーストは美味しかったです。しかしかなりボリュームがあって、めっちゃお腹いっぱいになった。あの半分ぐらいの量でいいかもしれないですね。あれを毎日本当にイギリスの方は食べているのでしょうか、謎です。ということで、ちょっと散歩しながら、あのイギリスのザ観光名所、あのピーターパンの舞台でもあるビッグベンに行きたいと思います。ここからね、歩いて15分ぐらいで着くので、あそこでね、朝ごはん食べてビッグベンを見るといういい感じのモデルコースです。おー、ビッグベン全体像、ついにビッグベン、ピーターパンの世界。建物めちゃくちゃ。はい、このビッグベンのですね、真横にはおなじみテムズ川が流れます。おお、クルーズしてる。クルーズじゃないや、なんか船が。で、あの奥にある観覧車なんですけど、カプセル型のロンガイという観覧車です。ロンドンアイの麓まで来ました。すごいゆっくり、めちゃくちゃゆっくりです。じゃじゃん。ちなみにこのロンドンアイは45ポンドします。1人、高い。ロンドンアイはちょっと1人45ポンドで高いので乗れません。ここね、今橋を渡ってきました。遠くから見るビッグベンもすごいね、迫力あります。だんだん晴れてきてね、いい感じです。ここはね、トラフィルガー広場って言います。ここは1805年イギリス軍 VS フランススペイン軍の戦いでイギリス軍が勝利したということで、それを称えてこの広場が作られたそうです。ちなみにあの大きい塔なんですけど、ネーション像って言って、その時の、 あのイギリス軍の代表なのか分かんないですけど、その、まあ、ネーションを叩いた記念碑だそうです。本
当に観光名所がこの周りに多くて、さっきのビッグベンもそうですけど、後ろのこのナショナルギャラリーっていう美術館もね立ってます。みんなここでね休憩したりしてます。本当にイギリスは美術館とか博物館もそうなんですけど、タダで見られるとこばっかり、そこはねすごいいいです。だから普通に散歩してても、まあ、ちょっと気軽に美術館とか博物館に入れちゃうので、そういう過ごし方もいいんじゃないでしょうか。じゃーん、これはですね大英博物館です。なんとここも無料です。この大英博物館は一回行ったことあるんですけど、各国エジプトとかアフリカとかの発明品とかそういうものがねたくさん置いてあります。3時間ぐらいあったらまあ十分全部見れるみたいな感じなんで、結構ね見応えたっぷり広いです。はい、なんとねパブでフレーカップの決勝戦がやってたのでちょっとだけ見に来ました。めっちゃにぎわってます。結構イギリスはパブとかが多くて、でサッカーもねプレミアリーグとかに有名なので、サッカー好き必見、パブとかでちょっと飲みながら盛り上がるのもありかと思います。おすすめです。バスねめちゃくちゃ通ってるし、電車より安い、半額ぐらいなんでお得。夜ご飯はチャイナタウンで食べたいと思います。なんとねロンドンの結構中心地に大きくチャイナタウンがあるんですね。チャイナタウンって本当どこでも結構ある、すごい。ということでちょっと見ていきたいと思います。結構ね食べ歩きってよりかはお店がねちゃんと中華料理屋さんが点々とある感じです。テラス席があるっていうのはなんかやっぱヨーロッパっぽいですよ。新料理のお店に入ってみました。ここはイギリス在住の中国人の方がおすすめということだったので、私めっちゃ麻婆豆腐が好きなので、イギリスの中華料理麻婆豆腐四川料理はねどんな感じなのか楽しみです。水餃子的なチリーダンプティン、ラー油に使ってる、美味しそう。こちら麻婆豆腐、そしてチャーハンを頼みました。麻婆豆腐来ました。辛そう。めっちゃ辛い。辛子系の辛さです。でも美味しい。豆腐プルプル。辛いからチャーハンが必須ですね。麻婆豆腐に合う。日本で食べる中華料理とちょっと味がね違う気がします。なんか香料が違う。まあ、結構中国人の方多いんで結構本格的な気がしますね。四川料理美味しかったです。でもね口の中がもうめっちゃ辛いんで、そういう時は甘いものがね食べたくなったということで、じゃん、なんかたい焼きワッフルアイスソフトクリームがあったので食べてみたいと思います。こんな感じのねたい焼きソフトクリームですね。おー、たい焼き美味しそう。じゃーん、すごい、たい焼きソフトクリーム、かなりビジュアルがね、面白いですね。グリーンティーにも味見しました。うまい、めっちゃうまい。抹茶、抹茶味です。インパクトもあるし面白い。たい焼きが跡形もなくなってきました。ということでロンドンの理想の1日の過ごし方を撮ってみました。ロンドンは意外に街がちっちゃいので、バスと徒歩で結構ねどこでも回れちゃいます。ぜひロンドン観光に来た際には参考にしてみてください。はい、ということで今日も皆さん動画を見てくれてありがとうございます。この動画が少しでも面白いなと思った方は登録&いいねをお願いします。コメントもお待ちしてます。では今日はこの辺でバイバイ。ちなみにイギリスではね、たくさんちっちゃい公園とかが大きい公園あるんですけど、みんな芝があったらね、すぐ寝てるんですね。だから夏とか暖かい時はピクニックとかもおすすめです。